皆さんこんにちは。本国でティアリストが出たので動画にしていきます。一応最初に、過去動画で触れた部分には触れない可能性があるので、こういう経緯でここ、とかそういう補足が抜けてる場合があるのでご了承を。あとは、キャラ評価辞退してる人はたくさんいるからね。納得するしないかは自由で、感想や評価の考察をする動画です。はい、まずは表の見方から説明していきます。左の元素なんたらは元素反応について、書かれてるだけなので、気にせず。右のキャラの説明ですが、左上の、マークが元素マーク。右上の数字が水晶突数。星4は一部を除き貫突での評価リストになってます。風主、とある上の二つのタグみたいなやつですが、役割を示しています。で、風主、という部分はまんま名前ですね。それでは、カテゴリについて。左から、主Cメインアタッカー。副Cサブアタッカー、増益補助、サポート。生存補助、回復とシールドです。生存補助は、単なる回復だけでなく、他のサポート能力も加味されているようです。一応 T0 から T5 の6段階評価で、T0 が環境キャラ。T1 と T2 が T0 ほどではないが優先度が高い第2の環境枠。T3 と T4 が主流ではないキャラ。T5 がキャラ愛でどうにかしてねって感じのようです。それでは、メインアタッカーとサブアタッカーから見ていきましょう。ってことで、久々の更新ですね。半年ぶりくらいの更新でしょうかね。まず、前回からの変化としてはナディアが落ちました。中途半端に火力強化したりとか。あとは、結局岩キャラってことで、あれやこれですかね。召使いは新実装で今回からティレイ。ヌビレットもアルハイゼンも並んでいる感じですね。編成パワー単位で考えると、全体まんべんなくのヌビレット。召使いとアルハイゼンは単体特化気味の火力って感じですね。召使いは自身の周辺気味に範囲広めなので、範囲の定義については諸説あります。ある意味広範囲、中範囲気味、強範囲気味で住み分け？サブアタッカーはイエランナヒーダ・ユクアキ・シャンリン・シノブ。このメンバーは定番ですね。困ったら編成することが多いキャラクター。シャンリンについては、純炎アタッカーよりも火力出てることも珍しくないですからね。そして、T1組。最初話したナディアが転落ですね。それでも、強アタッカーの一角というのは変わらずでしょうか。まあ、フォンテーヌアタッカーって、ある意味元素反応を台無しにしている部分も感じますからね。そして、螺旋 TA 向けのタルタリア。単体特化安定枠フータオ。単体特化のリネですね。フータオは関運フリーナとかすると、耐久面に少し問題が出てきはするので注意でしょうか。サブアタッカー組は、ヤエテナリフリーナライデンフィッシュル。ティナリは出場時間の関係でサブアタッカー枠。個人的には枠組みがどこであろうと編成の仕方が変わるわけではないんですが、気にする人は気にしてますよね。ライデンも出場時間の関係でサブアタッカー枠みたいです。一応キャラ自体は半年前から変化はしていないようです。ヤエとティナリは激化、フィッシュルは激化やその他雷関連。ライデンは編成充電しながら殴る蒸発編成。フリーナはいろいろ編成ですかね。そして、T2 と T3 ですが、結構変動があったようですね。まず、T2 ですが、ガミンが追加です。そして、アヤトと放浪者が T3 へ追加しました。あとは、チオリが T2 に追加されていますね。パッと見た感じそんなところですかね。T2 は、アヤカカンウリオセスリショウガミン。サブアタッカーはチオリアルベドカンウホクト。まず、T2 から考えていくんですがどうでしょうか。何を基準とするか、って感じはありますが、チオリとアルベドが並ぶのは意外な気もします。ただ、ほぼ反応なしで戦う。ということを考えると結局岩、って扱いなのでしょうかね。あとはリオセスリの評価が意外と高いですね。個人的には無凸だと。耐久が中途半端で、出場も長くて使いづらい印象なのですが。アヤトや放浪者よりも上の枠組みなんですね。ただ、安定感を考慮しないならこんなもんなんですかね。あとはモチーフ依存というか、モチーフも強いので。モチーフ使わない勢から見ると評価が落ちやすいのかもしれません。T3 については、放浪者アヤトイットセの国勢よいみや。そして、強行平蔵茂雲ガイアリネット。純アタッカー組は激戦区ということがわかるね。アタッカー組は、元素爆発アタッカーマシマシですかね。昭和関運効果もあり T2 時って感じでしょうか。まあ、個人的にはアヤトは安定しているので T2 あっても良さそうですけどね。サブアタッカーについては、アタッカーと違って落差がすごいですね。ロサリアも T3 に入れて良さそうですけど。出てきていないところを見ると T4 なのでしょうね。一応風キャラは風4効果込みの評価なんだと思います。そして、T4 と T5 について。
この辺りは変わっていない感じ。レザーは最低限劣化以下超過以下激化とかしておけば、そこまで火力が低いわけでもないので。アタッカーは T5 が1体なら排除して、T3 くらいまででもう1ランク欲しい感じありますね。ロサリアが T4 なのは未だに謎のままですね。あとはディルックは感運実装されましたが、T4 のままなんですね。ガミンとランクが2個離れるほど火力が低いとは思いませんけど、どうなのでしょうか。それでは、サポート組ですね。感運がサポート生存補助の T1 に追加されて、ニーローが T1 に降下しました。最近はあまりニーローを使用率で見かけていませんが、やってること自体は強めなんですけどね。ってことで、ティーレイがベネット、カズハ、フリーナ、ナヒーダ。勝利、ココミ、略術です。生存補助は付随するサポート能力も評価対象となっております。サポート上位組は相変わらずって感じですかね。生存補助はともかく、増益補助の方が持っていればほぼ使うよね。そして、T1 については、状況次第で選ぶか、独自の編成スタイルのあるサポートたち。生存補助組は特定の編成か、別の枠組と兼任って感じ。関運はフリーな考慮ならわかりますが、人無凸は左右とほぼ変わらないので、左右と並べるべきなんじゃないかなとは思います。ベネットは自身への炎付着が安定感を下げていると言われたら納得せざる得ない。忍もまあ、事象があるのでそこでたまーに事故りますね。敵次第では、裏でもスリップで減らされて、忍が落とされるってことがあったりなかったりですかね。そして、T2 と T3 です。ウェンティは T2 に落ちました。特化サポと比較して下がってしまったようです。そして、生存補助ではシュブルーズが T2 へ上昇。貫突すればまあ、という感じ。他だとミカとレイラが T3 落ちたようです。それくらいですかね。T2 はウェンティ、ゴロウ、クジョウ、ウンキン、ロサリア、スクロース。ヨウヨ、ディオナ、シュブルーズ、シャルロット。大王枠か、他の特化サポよりサポパワー低めって認識でしょうか。シュブルーズは火力補助の方がどちらかといえば本体ですからね。回復力は少しおまけ程度のよう。T3 はカーベ、草主、コレイ、ミカ。リシア、バーバラ、ミカ、レイラ。ミカは物理特化サポではありますが、物理の現状と。思ったより、特化サポの割に能力が汎用性振られてた印象。ヒットストップの都合で、攻撃速度上がっても恩恵は結構低いんだよね。そして、この辺りは変化なしですね。陣を上げるならやっぱり左右が低すぎる気がしますね。あとはキララも変動なしのようです。硬いシールドとダメバフがありますが、いつも通り付着が原因なのかなと考察。他のキャラは、変動することはほとんどなさそうですね。一応ディシアとトーマなら、ディシアの方が、編成への耐久補助面は強いのかな？個人的にはそんなに変わらない気もしますが、T3 以下で争っても仕方ない気はしますね。ということですが、いかがだったでしょうか。久々に更新されましたが、変動しているキャラも結構いましたね。4.7 以降は毎バージョン更新されるのか気になるところですが、3名も追加されるので、更新に期待ですね。以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。